24時間置きましたね。で表面に細かい泡がブツブツブツ浮かび上がってきますね。でこの状態で、酵母が元気に、働ける状態になりましたね。でこれをですね蓋をして冷蔵庫でもう一晩置いてから、使います。で使う時にはよく、かき混ぜて使ってください。